完全終了。高市首相のおかげで C 国人が大量帰国。早苗がついにプー国にとどめを刺した。実は法の抜け穴を利用しプー国人富裕層は大阪の西成区や浪速区にペーパー会社を乱立。その数なんと677社。さらに驚くのは裏でダミー会社設立を手助けする協力者が名義貸しでさらに潤う悪循環。当然我らが早苗ちゃんはこれを見逃すわけがない。今まで資本金500万円で OK だったの。その6倍、なんと3000万円にまで引き上げ、日本人雇用も義務化、日本語能力の条件も跳ね上げ、経営管理ビザの取得要件をバチクソ厳しくしたのだ。さらに早苗はとどめの一撃で、すでにビザを持っている人にも改正後のルールを適用させる。この影響で大阪でのダミー会社は壊滅状態となり、大量帰国が予想される。しかも入管法の改正で日本に住む外国人のビザ更新料は従来の1万円から20万円にまで増え、2028年には犯罪歴や強制退去歴のある人は入国させない電子渡航認証制度でさが開始する。迷惑外国人は日本にはいらない。我らが早苗ちゃんが掲げる不法滞在者ゼロプラン、さすがだぜ。